どうも、料理研究家のダルマです。さて、今回はですね、ボディメイクが大好きな料理研究家が教える痩せ飯シリーズをご紹介したいと思います。今回ご紹介する痩せ飯はですね、痩せライスというもので、主な材料は卵と鶏胸肉のみです。ダイエット中に食べるご飯と聞くと、老飲食のようにボリュームも少なく味が薄いイメージあると思うんですけれども、私ダルマのダイエットレシピはそんなことありません。がっつりとした味わいなんですけれども、継続することで綺麗に痩せる、そんな痩せ飯でございます。今回ご紹介するレシピもですね、しっかりとタンパク質を摂ることができ、その反面脂質をね、かなり抑えることができているので、総カロリーもね、ダイエットにちょうどいい500キロ前後のカロリーになっております。とにかく健康的に美味しくストレスなく痩せたいという方は、このマッチョな私ダルマを信じてぜひお試しください。ということで、今回使用する材料はこちらです。せーの、ボン。鶏胸肉、卵、そして塩コショウ、あとはご飯に焼肉のタレ、ケチャップになります。でね、材料の説明をしていきます。今回ですね、鶏もも肉ではなく必ずね、鶏胸肉ご用意ください。そしてこの鶏胸肉はね、皮は余分な脂質になるので必ず取り除きましょう。でね、今回はだいたい 250g の鶏胸肉を使うので、この1/3枚、つまりだいたい 80g 程度用意してください。80g 程度用意しても卵のタンパク質もあるので、合計でね、だいたい 30g ぐらいのタンパク質を補うことができます。そしてこちらの卵ですね、卵はね、完全栄養食と言われるように非常にね、栄養価が高いんですよね。そして卵はですね、アミノ酸スコアが100点で、非常にね、良質なタンパク質を補給することができるんですよね。しかも卵に唯一含まれていない栄養素というのはビタミン C と食物繊維だけなんですよね。ですのでね、今回のレシピのみならず、ダイエット中にね、この卵非常に役立つのでね、積極的に摂るようにしましょう。そしてね、ダイエッターに非常に人気のあるこちらのレシピ本でも、今回ご紹介するレシピを載せてるんですけれども、今回はですね、それをもっともっと簡略化したレシピになっております。この本に書いてあるレシピは、ご飯にオートミールをなじませて、より食物繊維を取れるように痩せご飯を作ってるんですけれども、もうね、皆さんめんどくさいと思うので、通常の白米で作っていただいて大丈夫です。しっかりと食物繊維を取りたい方は、ここにキノコを一緒に炒めて作っていただいてもいいですし、白米ではなく雑穀米や玄米を使用すると、食物繊維をしっかりと補うことができて、より痩せ効果のある痩せチキンライスを作ることができますからね。でね、ご飯の量なんですけれども、これはね、男性と女性で正直変わってくるんですよね。男性の場合は通常の方は 150g で、運動する方は大体 200g ぐらいご用意ください。そして女性の方はですね、これも個人差あるんですけれども、大体 120g 前後ご用意いただけるといいかと思います。その場合ですね、こちらのケチャップと焼肉のタレの調味料は大さじ1杯ずつご用意ください。で、ダイエット中ってなんだかケチャップと焼肉のタレって取ったらいけないイメージあると思うんですけれども、私ダルマのダイエット方法は糖質制限ではなく、余分な脂質を制限したローファットダイエットなので、全然ね、ケチャップと焼肉のタレも取っていいんですよね。しかもですね、ケチャップと焼肉のタレというのは脂質がほぼゼロなので、このローファットダイエットにおいてはめちゃくちゃ重宝する調味料になっております。で、これいつも動画で言ってるんですけれども、糖質制限ダイエットはやっぱりね、このようなケチャップや焼肉のタレ、あとはオイスターソースなどのがっつりした味わいの調味料使えないんですよね。使える調味料といえば本当にね、塩とかスパイスとかお醤油とかになってくるんですよね。やっぱりね、それだけで糖質制限をしようとすると絶対初心者の方続きませんからね。そしてね、糖質制限は非常に難易度が高いので、ダイエット初心者の方はね、まずこの私ダルマを信じて、ダルマの痩せ飯で減量していただけたらなというふうに思います。そしてね、今回はシンプルに鶏胸肉と卵のみを使用してるんですけれども、ここにですね、刻んだ玉ねぎや刻んだニンニク、そしてね、ピーマン、人参なんかを加えても非常に美味しいので、そこら辺はね、アレンジで入れてみてください。ということで、早速作っていき、マッチョ。まずは、えい、鶏胸肉。俺の鶏胸肉の方が脂質低そうやな。今回はですね、ダイエット料理ということで、こちらの鶏肉の皮は取り外しましょう。鶏だけに。これいつも言っていることなんですけれども、この鶏皮は捨てるの非常にもったいないので、自分のね、ライバルだと思う人にあげましょう。そうすることで、自分は綺麗な体を目指すことができ、ライバルはプクプク太っていきますからね。そしてこちらの鶏胸肉を大体ね、1/3枚程度、グラムにして80グラム程度切り取ってください。そしてね、こちらの鶏胸肉は今回ね、食べやすいように細かく刻んでいきます。このようにね、細かく鶏胸肉を刻むことで、鶏胸肉のね、嫌なパサつきを抑えることができるほか、この鶏胸肉がご飯にも馴染むので、ご飯のかさ増しにもなるんですよね。
なので非常にね満足感のある一品に仕上がります。ちょっとね細かめに刻んでください。刻むのが面倒という方はね、もちろん鶏胸ミンチを使用していただいてもいいんですけれども、個人的には鶏胸ミンチだとやっぱりね鶏肉の食感がないのでちょっと物足りないんですよね。ですので今回ですね鶏胸肉本来の食感を残す程度に細かく刻んでいきます。はい、ということでねこのぐらいの大きさに鶏胸肉を刻むことができました。うん、ちょっと分かりづらいですね。こうすると分かりやすいですかね。はい、大体このぐらいの大きさに鶏胸肉を刻んでください。そしたらお次にフライパンにオリーブオイルですね。でね、脂質制限といっても油を一切取らないと非常に危険なんですよね。それはなぜかというとホルモンバランスが崩れたり肌荒れや髪の毛がパサついたりしてしまうからですね。ではどのようにして脂質を補えばいいかというと、オリーブオイルや青魚、そしてアボカドなどに含まれる良質な油を適量取ること、これがローファットダイエットにおいては非常に大切になりますからね。全く油を取らないことは控えてください。そしたらこちらを中火で熱していきます。はい、ということで油が温まってきたらここに刻んだ鶏胸肉、そして塩コショウを加えたら鶏肉を炒めていきます。今回は鶏胸肉を細かく刻んでいるので非常にね火の通りが早いんですよね。これもね鶏胸肉を細かく刻むことのメリットでもありますね。でね、今こんな感じで鶏胸肉から水分が出てるんですけれども、この水分がほぼなくなるまでしっかりとね中火で炒めてください。そうすることで味がぼやけず非常に美味しい一品に仕上がりますからね。はい、ということで見てください。こんな感じでねしっかりと炒めることで鶏胸肉の水分飛びましたよね。しっかりと水分が飛べばここでマチョップ、あ違うケチャップ、そして焼肉のタレ、そしてですねケチャップと焼肉のタレが鶏胸肉に絡めばここにご飯、はい、ご飯を加えたらしっかりとねご飯に鶏胸肉を絡めていきます。はい、ということで白い白米もキカロゴの抹茶色になれば OK。 そしたらこちらをこのようなお椀に盛り付けてお皿を乗せてくるっと回します。とりあえずこれで痩せチキンライスの完成ですね。そしたらお次に目玉焼きを作っていきます。せいは目玉焼きはですね白身が完全に固まるまで火を通していきます。ということでね白身が完全に固まったのでこちら火を消してこのチキンライスの上に盛り付けると、最後にここにね彩りのパセリを振りかけたりタバスコを軽くかけても非常に美味しくなりますからね。ちなみにタバスコはね脂質がかなり低いのでダイエット中も非常におすすめですね。